これは、もう一つの可能性の物語。2023年9月に配信されたソニックフロンティア大型アップで第3弾、超完全決戦。この DLC では、ゲーム終盤の展開が本編とは違う、イフストーリーが展開されました。ゲームの最終エリア、裏のストーンに降り立ってからの展開がガラリと変わっているぜ。新ストーリーもソニックらしい手に汗握る展開で非常に面白いのですが、相変わらずストーリーを読み解くのが少々難解。さらにこの DLC は難易度が激高なので、ただエンディングにたどり着くだけでも一苦労です。そこで今回は、ソニックフロンティア大型アップで第3弾、超完全決戦のストーリーを徹底解説していこうと思います。がっつりゲームのネタバレになるから、自力でエンディング見たい人はクリア後の視聴をお勧めするぜ。また一部に私の勝手な解釈も含まれますので、その点もご注意ください。それでは行ってみよう。物語の終盤、今作のラスボスであるジエンドを倒すべく裏のストーンに降り立ったソニックの前に、エッグマンとセイジが姿を現します。そしてセイジはソニックに、とある計画を提案しました。サイバーエネルギーに汚染されたソニックを救うために、自らを犠牲にした仲間たち。彼らをこちらの世界に呼び戻し、カオスエメラルドを探してもらおうというのです。そしてその間に、ソニックがサイバーエネルギーを使いこなせるようになり、その力でジエンドを打ち倒す。すべてがうまくいけば、誰も犠牲にすることなく、この状況を打開することができる計画です。ですがこの計画は、あまりに成功確率が低い。そう告げる政治でしたが、ソニックは、俺には確率なんて関係ない、その計画気に入った、と返し、すぐさま実行に移すことにしました。俺はタイムアタックが生きがいなんだ。さあ始めようぜ。政治は早速、電脳空間に囚われていたテイルス、ナックルズ、エミーを復活させます。またそれと同時に、彼らが肩代わりしていたサイバーエネルギーも解放され、再びソニックの体を蝕み始めました。心配して駆け寄ってきた仲間たちに対し、ソニックはカオスエメラルドを探してくれるよう頼みます。もはや無謀とも言える決死の作戦が、今始まりました。ソニックの思いを受け取った仲間たちは、早速エメラルドを探し始めます。しかし、エメラルドが保管されているはずのデバイスはどれも空っぽ。エメラルドの行方を探す中でエミーは、長老ここと仙人ここから、エメラルドが敵の手に渡るのを防ぐため、古代人の技術で隠してある、という情報を手に入れます。カオスエメラルドを手に入れるには、どうやらその技術を破壊する必要がありそうです。エミーが手に入れた情報をテイルスとナックルズに共有すると、二人は早速行動を開始します。まずナックルズがカオスエメラルドの防御設備を破壊し、その後テイルスが隠されたエメラルドを探し出す。三人の連携プレイによって、徐々にカオスエメラルドが集まってきました。一方その頃ソニックは、サイバーエネルギーを力に変える修行の真っ最中。島に出現した試練の塔を登り、かつて巨神のパイロットを務めた英雄たちから特訓を受けていました。まず最初の塔で出会ったのは、クロノス島にいたギガントのパイロット。彼女は、ソニックが巨神を倒しジエンドの封印を解き放ってしまったことを怒っていました。そんな彼女が課してきたのは、竜の試練。強化された新兵を制限時間内に倒すというものです。この試練ではソニックのステータスも初期状態に戻されるから、地味に苦労する羽目になったな。苦戦しつつも、なんとか試練をクリアしたソニック。そんなソニックの姿を見て、ギガントのパイロットは考えを改めます。目の前のハリネズミも、愛する者のために必死で戦っている。そのことに気づいた彼女は、試練を乗り越えたソニックに自分の力を授けました。続いての塔で出会ったのは、アレス島で戦ったワイバーンのパイロット。彼は非常に好戦的で、アレス島でワイバーンが負けたことに納得がいっていない様子。そしてソニックに、自分の試練に挑んで力を証明しろと迫ってきます。第2の試練は蛇の試練。限られた時間の中で、4体のチェルを倒すというものです。これ攻略法に気づくまでめちゃくちゃ苦労したぜ。普段はサイループで殻を飛ばして倒しますが、この蛇の試練ではすぐに殻が戻ってきてしまいます。そのため、まず殻を飛ばさせてからホーミングアタックをし、戻ってきた殻をパリーで跳ね返すという超特殊な戦い方を強いられるのです。こんなのどうやって気づけってんだ。第2の試練もなんとかクリアしたソニック。ワイバーンのパイロットもようやくソニックの実力を認め、自分の力をソニックに授けます。続く第3の塔には、カオス島にいたナイトのパイロットが待ち構えていました。彼は巨神の設計に携わったメカニックだったようで、ソニックに自分の作った巨神が負けたのが信じられないようです。そしてソニックのデータを得るために、自分の試練に挑むよう迫ってきます。さっきのワイバーンのパイロットといい、ちょくちょく市場が強めな奴いるな。第3の試練は虎の試練。裏のストーンに出てくる犬型の新兵と戦います。こいつらも強化されててちょっと手こずったけど、倒し方は同じだからなんとかなったぜ。無事虎の試練を乗り越えたソニックに、パイロットは力を授けます。残る試練はあと一つ。4つ目の塔に登ったソニックの前に、シュプリームのパイロットが姿を現します。彼の試練は鶴の試練。今作で最初に戦った守護神、忍者との対戦です。めちゃくちゃ動きが素早くなってたけど、パリーさえ使えればこっちのもん。忍者を倒し、鶴の試練をクリアしたソニック。シュプリームのパイロットからも力を授かり、すべての英雄の力が揃いました。あとはこの力を使いこなせるようになれば、ジエンドに対抗できます。政治によれば、最後の塔の頂上に、この力を使いこなす術を知る者がいるとのこと。ソニックは最後の塔を目指して駆け出しました。
一方その頃仲間たち。引き続きエメラルドを探していた彼らですが、徐々にジエンドの力が強まっているのを感じます。ジエンドの力は、スターフォール諸島の設備やここたちにも悪影響を及ぼしていました。まだエメラルドは残っていますが、ここたちも放っておけない。そこでエミーが島のここたちを安全な場所まで連れて行き、テイルスとナックルズは引き続きエメラルドを探すことにしました。島のここたちを探し回り、長老や仙人の元へ連れて行くエミー。しかしその時、強くなりすぎたジエンドの力が、天皇体になってるエミーたちへも影響を与え出します。ソニックの時と同じく、サイバーエネルギーによる汚染が始まったのです。ソニックが味わってたのはこれだったのか。あまりの苦しみに一瞬たじろいだ3人でしたが、ここで倒れるわけにはいかないとなんとか踏みとどまります。ダメ。彼らには、私が必要なの。諦めないわ。まだだ。ソニックは、4つの島で厄介事を片付けたんだ。こんなところで終わるわけにはいかねえ。でもソニックが、僕らを頼りにしてくれたんだ。こんなところで終われない。その頃ソニックは、最後の塔の頂上にたどり着き、サイバーエネルギーの使い方を知る者と対峙していました。彼の名前は教官王。かつて古代人たちを率いていたもので、電脳空間や巨神も彼の指揮の下で作られたそうです。そんな教官王の下で、ソニックの最後の試練が始まります。最後の試練は、これまで戦ってきたギガント、ワイバーン、ナイトとの3連戦。しかも途中でリングの補充はできず、ソニックの力も弱体化しています。そして何よりヤバかったのは、パーフェクトパリーしか使えなくなっていること。パーフェクトパリーはいわゆるジェストガードで、攻撃が当たる瞬間にパリーを発動するアクションだぜ。これまではパリーの構えでずっと待ってることができたけど、それができなくなって難易度爆上がり。ここが突破できずに最後までたどり着けてない人も多いでしょうね。特にヤバいのは、2体目に控えてるワイバーン。ワイバーンはパリーが成功しないと攻撃できない仕様になってるから、確実にパーフェクトパリーを決める必要があるぜ。本編では特に苦労しなかったワイバーンですが、ここに来て本気を出してきましたね。ゲームの難易度を下げればパーフェクトパリーの受付時間が長くなるから、どうしてもクリアできなかったら難易度下げるのも手。そんなえげつない試練を、命からがら突破したソニック。ついに教官王から、サイバーエネルギーの使い方を伝授されます。これでジエンドに対抗できる。ソニックは急いで仲間たちの元へと向かいます。いよいよクライマックスだぜ。仲間たちが集めてくれた6つのエメラルド。そして最後の1つをエッグマンが見つけてきたことで、全てのエメラルドが揃いました。ソニックはスーパーソニックに変身し、最後の戦いに挑みます。まずソニックの前に姿を現したのは、最後の巨神シュプリーム。こいつは本編でも出てきたやつだから、特に苦戦はしないはずだぜ。普通のパリー最高。見事シュプリームを撃破したソニックでしたが、その時空から巨大な星のような物体が姿を現しました。出たな、ジエンド。ジエンドは自らの力をシュプリームに流し込み、シュプリームを異様の姿へと変貌させてしまいます。いよいよ最後の戦いです。格段にパワーアップしたシュプリームに対し、全く歯が立たないソニック。こちらも奥の手を出すしかない。さっき教官王から授かった力を、今こそ解放する時です。ソニックはサイバーエネルギーの力を解放し、再びシュプリームとの戦いに挑みます。ジエンドの力を受け取っているシュプリームは、いくらダメージを与えてもすぐに回復してしまう。彼らを倒すためには、まずシュプリームとジエンドをつなぐケーブルを切断する必要があります。ケーブルさえ外しちまえばこっちのもん。ありったけの力で叩きまくれー。そしてシュプリームがひるんだ隙に、彼の持っていたライフルを奪い取ったソニック。そのままエッグマンに突します。ここに来てまさかの共闘。熱すぎる展開だぜ。しかし次の瞬間、シュプリームの攻撃がエッグマンめがけて襲いかかってきます。主であるエッグマンを守るテージ。テージはシールドを張ってシュプリームの攻撃を防ぎますが、攻撃が激しくて防ぎきれません。やばい、シールドに亀裂が。そんな政治の元に駆けつけた、ソニックの仲間たち。みんな総出でシールドを強化し、シュプリームの攻撃を防ぎます。なんか涙が出てきた。みんなで世界を守るぞー。みんながエッグマンを守ってくれてる間に、ソニックがシュプリームをジエンドの元まで投げ飛ばします。今がチャンスだ。エッグマンがライフルの照準を合わせ、ソニックが砲台へ飛び込みます。教官をすまない。やっぱり全力で行かせてもらうぜ。
放たれた音速の砲弾は、シュプリームは愚か、ジエンドーも貫通。ソニックたちは見事勝利を掴んだのです。やったぞー。こうして、ソニックたちみんなの活躍により、世界の平和は守られたのです。ソニックはジエンドとの戦いでボロボロになりましたが、その後なんとか仲間たちの元へと帰還。そしてエッグマンたちはというと、いい子じゃ。お腹が空いたじゃろう。そろそろ家に帰る時間じゃ。うちその響き好きよ、お父さん。以上、ソニックフロンティア大型アップデ第3弾、超完全決戦のストーリー解説でした。政治が生きてる。本編では自らを犠牲にして世界を救った政治ですが、この DLC では最後まで生存しましたね。お願いこっちを静止にして。こんなの泣くなという方が無理だよ。この動画を見れば DLC の内容があらかた分かってもらえるかと思いますが、途中のムービーや演出も素晴らしいので、ぜひ一度はご自身の手でクリアまで行ってみてほしいですね。ぜひ頑張ってみてほしい。また動画が気に入っていただけましたら、いいねとチャンネル登録もぜひお願いします。たくさんのコメントも待ってるぜ。それでは、次の動画でお会いしましょう。